育て上げた最愛のレーサー銀が春の終わりの 500km レースから戻らなかったのだ。ハヤブサにやられたか、電線に当たったか、天候のせいか、どこかで傷を負って苦しんでいる姿を想像するだけで胸がかきむしられるような気がした。何もかもがあの黒い雲に飲み込まれてしまったような気がした。深く読むことは真っ暗な水底に潜っていくのに似てる。答えは真っ暗な水底にしかなく、進めば進むほど次の答えはさらに深いところでしか見つからなくなる。昔は潜れば潜るほど答えが手に入って、恐怖より欲しさが勝っていた。だがプロになって6年経つも全く先に進めなくなってしまった今では、全身がちぎれるような思いをして潜っても手ぶらで戻ることがほとんどになった。見つかるかもより、またどうせ見つからないかもしれないが勝った時から、リミッターの効いた努力しかできなくなった。でもそんな俺を尻目に、桐山と二階堂は当然のように飛び込んでいく。何度でも正気の沙汰じゃない。彼らは何度手ぶらで戻ってもますます対策を練って再トライを繰り返す。普通などお構いなしにその身を投げて、何度でも恐怖が勝った。俺を残して何が何でも勝ちたかった。たった一つ可能性の残るタイトルを渡したくなかった。体が悪いとは聞いていた。でも心は俺なんかよりずっと強いことも、俺よりきっと遥か彼方まで行く人間だということも。千日手となりましたので30分後に差し直しとなります。笑ったんだ、あいつは。確かに。そして、張り裂けるように思った。こいつらのいる世界にもう一度戻りたいって。
銀。